もし皆さんがサボりと休憩、つまり休むっていうこの2つを、違いを説明してくださいって振られたら、なんて説明するかなちょっと考えてほしいんですけど、多くの方がなんとなくいけそうな気がすると思います。なぜならサボりって明らかにネガティブな言葉だし、休憩がポジティブまでいかないですけど、ネガティブな言葉ではないですよね。明らかに違うじゃないですか、方向性として。全然違うじゃんって思うと思うんですけど、ただこのサボりと休憩って、やってることあんまり変わらないんですよね。体を休めてとかダラダラするとかになるから、じゃあそこの線引きをしっかりできてるかどうかって、実は勉強効率にすごく関わってくるんですね。なので今回はね、そこについて話していこうと思います。改めましてどうもハイチです。今回はですね、冒頭に話したサボりと休憩の違いについて話していきます。ただここに関しては絶対にこれが答えっていうのはありません。自分の考え方っていうのをまず話すことによって考えるきっかけを作ってほしい動画となります。まずなんでこれをね、考えなきゃいけないのかっていうとこなんですが、冒頭にも話したように、サボりっていうものと休憩ってやってることって実はそんなに変わらないんですよね。で、休憩で1時間ちょっとゲームしてこようっていうのもあると思うんですよ。で、その休憩で1時間ゲームするっていうのと、ただゲーム1時間やるって同じ行動なのに、ダラダラしてしまったって後悔の念に駆られることもあると思うんですね。やってることは別にそんなに変わらないわけですよ。なのに、サボりになるのか休憩になるのかっていう違いが出てくる。その違いを判断するのは自分自身なんですね。みんな自身になります。まずなんでこんなことを考えなきゃいけないのかと思う方もいるかもしれないんですが、例えば、スポーツとか勉強頑張ってて1日もうオフにすると、この日はオフ、もう自由にダラダラしますっていう日を作ると、そういうのもあるじゃないですか。で、それはそのオフにしたその翌日とかに、よし頑張っていこうって思って、切り替えて次にこうは、なんだろう、走り出せると思うんですけど、同じ1日休むというか、ダラダラするっていう行動をしたのに、昨日1日サボっちゃったよって思ってる人って、明らかに走り出せないのってイメージつくと思います。同じ1日ダラダラするっていうことをしてるのに意味合いが変わっちゃうんですよね。この違いってすごく大きくて、1回だけだったら、1回だけだしって思うかもしれないですけど、受験とかってマラソンなわけですよ。長期期間の頑張り続ける必要がある。それが積み重なっていったら大きな違いになります。自分の気持ち的にもそうですし、モチベーションにも違いが出てくる。当然実力とかテスト結果にも違いが出てくるわけです。だからそこの線引き、休憩してるのかサボってんのかっていう自分の判断基準をちゃんと明確にしてほしい。自分の経験上、ここを明確にしてる人ってかなり少ないです。それは社会人になっても同じです。で、曖昧にしている人ほど、例えばダラダラしてしまったとか遊んでしまった後にへこんでるんですよ。どうしようみたいな。そうなりがちなんで、そうならないように今回この動画を活用してもらいたいなと思ってます。じゃあこの配置はどうやってたんだよっていう話なんですけど、で、これまず大前提として、自分めちゃくちゃそこルーズだったんですよ。すごい曖昧にしてて、で、曖昧かつネガティブなんで、ネガティブ思考が合わさるとほぼほぼもうへこむんですよね。で、へこむし、へこんでるのに変化させようっていうエネルギーが湧かないから、どんどんこの負のスパイラルにはまって落ちていくんですよね。で、落ちていってる自分が分かってるのに、そこの切り替えらんないから、どんどんドツボにはまっていくみたいな。で、イライラするしみたいな。そういう感じになってた。じゃあそれを打破しようと、どうするかって考えた時にポイントになったのが計画でした。自分が人生の中でモットーにしている言葉っていくつかあるんですけど、その一つに、やることを先にやるっていうのがすごく大きなテーマになってます。これは言葉そのまんまなんですが、やることがあったらそれを先にやれよと。で、やることをやったんだったら、あと残った時間とかをものを好きに使ってったらいいじゃないか。後回しにするんじゃなくて、先にやっていこうぜっていうのが人生のテーマなのね。で、これを勉強にも置いていくの。やることを先にやったら、休憩しようがゲームしようがダラダラしようがいいじゃねえか。だってやることやってんだもん。で、やることをしっかりやってるから、その後のが休憩になるの。やることやったしなって。で、休憩になって、時間とかも決めるけど、ちゃんとで、ここまでだっていうね、そのお尻の部分も決めるんだけど、その後によっしゃ次やっていこうぜっていう、そのプラスのリズムになっていくのね。
ただここですごくポイントなのが、じゃあやることってなんだよっていう話なの。みんなが勉強するときに今日ここまでやろうって決めながらやってる方ももちろんいると思うんだけど、なんとなく今日数学のワークやろうみたいなって始めてる方も多いと思うのね。そうするとなんとなく始めちゃったらどこゴールにするの、今日どこまで行ったら自分が満足するのっていうのが曖昧になっちゃう。それがもちろん合ってる方もいるかもしれないけど、やっぱりここまでっていうゴールを決めて、じゃあそこまで行ったら今日頑張ったよねって、だってもうやる量決めてんだから、だからそこが必要になります。だから勉強するときとか、まあ、スポーツするときもそうなんですけど、今日はここまでやろうっていう量をしっかり決めてください。でこれは時間じゃなくて量で決めます。いいですか、絶対に何時間勉強しようじゃダメです。どこまで勉強しようです、量で決めてください、目標はね。でもちろん毎日毎日、まあ、今休校期間だと思うから朝起きたらじゃあ今日ここまでやろうって決めるのはもちろん OK なんですけど、できれば1週間単位ぐらい、日曜の、まあ、日曜日の夜とかに、今週は月曜にここまで、火曜にここまでみたいな、まあ、7日間分のこの期間、この日はここまでやるよっていうのを決めて、それをやっていく。でそれをやっていくのが慣れてくると、7日間ができるようになったら、今度10日間、15日間、1ヶ月間とかの計画ができるようになってきます。計画ってのはやっぱり練習が必要で、短い期間の目標からだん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 長くしていく。でそれがそのうち受験とかにも生かされてくるし、社会人に出てからの仕事とかにも生きてくるので、まずはやる量をしっかり決める、時間じゃなくて量でね、量で決める、でそれを先にやる、ってやって、でそっから休む、それが休憩になるから。そうしたらダラダラにならないから、まあ、ネガティブになってる時はなるかもしれないけど、でもまあそこはね、いつもよりはダラダラとサボっちゃったなって落ち込む方には行きづらくはなるはずなので、もしよかったらね、まあ、その辺を活かしつつ、この休校期間というか、これからのまあ受験勉強、定期テストの勉強とかに活かしてもらえたらと思います。